本日はメーカーフェア東京2022にご来場いただきありがとうございます。ただいまよりアルツク宮城さんによるステージ自立分散制御の安出型歩行ロボットを始めさせていただきます。それではよろしくお願いいたします。こんにちは、アルツク宮城です。どうぞよろしくお願いします。私たちは SSH 指定校である宮城仙台第三高等学校と古川黎明高等学校の合同サークルです。部活動や総合的な探究の時間で課題研究に取り組んでいます。そこでこんなデータが取りたいということになるのですが、なかなか施設や設備測定機器がないということがよくあります。ないからできないではなく、なかったら作るというコンセプトで Arduino を活用して測定やモデル実験をやっていこうという方向性です。そのノウハウを蓄積して共有するのが私たちのサークルということになります。これまでに仙台三高ではナマズの行動と地震の相関、タナゴの人工産卵床を作る、安出の歩行解析、フトミミズの這い出し行動、肉の柔らかさにアルディーノで測定装置や実験モデルを作って研究に取り組んできました。古川黎明では昨年度の人はブランコをどのように漕いでいるか、垂直跳びにおける腕振りの効果、この2つの課題研究でアルディーノを使い始めました。仙台三高のタナゴの例です。淡水のタナゴは二枚貝に産卵するので絶滅が危惧されている種類がほとんどです。タナゴそのものよりも二枚貝を安定して飼育するのが難しく、飼育下で人工的に繁殖させるのがとても困難です。二枚貝は主水管と入水管で水を出し入れして呼吸しています。そこで二枚貝に似せたリズムで入水・取水を実現すれば、二枚貝だと勘違いしてタナゴに産卵させられるのではないかと考えて、アルニードでポンプを制御して人工産卵床を作りました。呼吸のために取水管と入水管で水を出し入れするリズムを測定し、そのリズムでアルディーノでポンプを制御して人工産卵床を作ったところ、3センチくらいの容器を二枚貝と勘違いさせて産卵させることに成功し、稚魚も孵化できました。研究の主題はタナゴの人工繁殖なのですが、アルディーノのシステムがなければできなかった研究です。次にタイトルにもなっている安出の歩行制御モデルから考える多足類の進化について説明します。安出の歩行には全体的な足の運動が波に見えるという特徴があります。私たちは安出の波を作るという歩行がどのように制御されているのだろうと疑問に思い研究を始めました。安出は格子型神経系という神経構造を持っています。2本の中枢神経が頭から後ろまで走っており、中枢神経繊維のまとまりが1つの体節につき1つあるために、体節ごとに制御を行うことができる構造だといえます。1つの脳で歩行運動のすべてが制御されることを考えると、脳の行う情報量が膨大になると思われます。本研究で扱ったアフリカオオヤツデの個体の場合を例に挙げれば、246本ある足を同時に管理することになります。天敵を警戒したり餌を探したりといった歩行以外の情報処理を同時に行う余裕がなくなると思われ、非適応的に思えます。しかし体節ごとに足を制御するのであれば、各体節は対応する4本の足だけを制御し、脳は歩行の合図を出せばよいので、餌を探さず敵を警戒するといった歩行以外の情報を同時に処理しやすくなると思われます。脳で全て管理する方式よりも適応的であり、体質ごとに制御する方が自然選択の結果としては妥当だと考えられます。すでに行われている多足類の歩行研究では、野生などの節足動物が体質ごとに足を制御するということを前提に進められています。本研究もそれに従って進めました。と個々の足の振る舞いについてです。と安出はY 軸で見ると足の先を上下に振るという動きと、X 軸でいくと足の付け根を振り子のように前後に振るという動きを同時にしています。それを組み合わせて立体的な動きとなっています。そして足の付け根は前に、足の先は上にという誘脚器と、足の付け根は後ろに、足の先は下にという支持脚器を繰り返し
前に前にと進んでいきます。で、先ほど言った安手の足が波を作るということなんですが、足の動きが波を作るということは隣り合う足の運動のタイミングが少しずつずれていて時間差で同じ運動段階に達するということになります。そこから、前の体質の動作をモニタリングし前の足の動作がある段階に到達したかどうかをイエス・ノーで考えノーだった場合は前に戻りそれを繰り返しイエスだった場合は足を迂回し繰り返し終わるというのを体質が自律的にタイミングを判断しているの考えられます。こちらは2019年の初号機です。アルディーノナノやサーボモーターを使い製作しました。こちらを見ていただきたいんですけどもこの赤の箱に囲まれている火付き安手木は、他のものと比べると体節数というものがとても多くあります。しかも脱皮のたびに体節が増加し300本脚を超える例もございます。体節が増加しても歩行は成立するのでしょうか。私たちは仮説として自律分散制御歩行システム我々が作ったやつは、体節が増えても歩行可能であると仮説を立てました。と左側にあるのがそのプログラミングなんですけれどもループされている命令はこれだけになっています。この単位を結合することで全体としての歩行運動が現れます。そして体節を新たに追加して歩行実験を行いましたが体節を増やしても歩行が可能で仮説は実証されました。次に宮城県古川黎明中学校高等学校の研究の人はどのようにブランコを漕いでいるかについて説明します。の写真を見て分かる通りこれはブランコの立ちこぎとなっております。と立ちこぎモードでは膝の曲げ伸ばしを行うことで重心を上下させる運動となっており反復の後ろ側でしゃがみ反復の最下点で立つことで各運動量の保存によって動かしています。次にこの写真を見るとこれは座りこぎになっています。座りこぎは上体を後ろに倒し足を前に振るということを繰り返しまるで回転しているように見え後体の運動エネルギーによって運動しています。先行研究でターン振り子のラグランジュ関数というものがあったんですが本研究ではそれを力的エネルギーの表現として利用させていただきました。この研究の目的です。原理の異なる物理モデルの運動から人がブランコを漕ぐ推進力について説明するということが我々の目的になっています。で、本研究の新規性なのですが同じ制御システムで3つの物理モデルを制作し比較するところと上体を大きく後ろに倒す漕ぎ方座り漕ぎの共振モデルを説明するということになります。方法、アルディーノやマイクロコンピュータサーボモータージャイロセンサーなどなどを使い制作しました。これは場合分けでして前に進んだ時と後ろに進んだ時、速さが速い時遅くなった時というのに場合分けしました。こちらは立ちこぎモードの説明です。立ちこぎモードでは後ろ端でしゃがみ込み最下点で立ち上がり立った状態で前進から後進に切り替わり後ろ端に到達するというのを、サーボモーターと重りを使い上下させることによって立ちこぎモードを再現しました。次に座りこぎモードダンベルモデルです。と座りこぎモードでは後ろ端から最下点まで姿勢を維持したまま前進し前進までに回転姿勢を維持したまま後退し最下点から後ろ端まで回転するというのをサーボモーターと重りによってを回転させることによって再現しました。次は我々が考えた座りこぎモード共振モデルです。共振モデルの座りこぎモードでは後ろ端で体を倒し前進の最下点では倒れた姿勢を維持し前端まで体を起こし体を起こした姿勢を維持して後ろ端に到達するというのをサーボモーターと重りで、前後に動かしながら再現しました。結果と考察です。こちらが立ちこぎモードなのですが、式はこのようになっておりまして、
グラフに角速度と時間のグラフを作るとこのように少しずつ大きくなっていくということが分かります。こちらはスライコギモードの式となっております。そしてグラフにするとこのように先ほどよりは少しずつ時間をかけながらも大きくなっているということが分かり、体の回転だけで常に一定の駆動力の加算が得られることが分かりました。次に私たちが考えた座りこぎモード共振モデルなのですが、これもグラフに起こすと先ほどよりも格段に時間が短く角速度も速くなっていることが分かると思います。これを全身の最下点における角速度でグラフを起こすと座りこぎモードが圧倒的に速いことが分かると思います。まとめです。立ちこぎ座りこぎの共通点としては重心の上下と体の回転となっております。で立ちこぎだと重心の上下だけで駆動し、座りこぎだと体の回転が寄与していることが分かりました。次に宮城仙台第三高等学校の屈折率から蜃気楼が発生する条件を調べるについて説明します。まず目的を説明します。水中で蜃気楼が発生する条件を調べることを目的としました。空気中で蜃気楼が発生する要因は空気中の温度差です。暖かい空気と冷たい空気の境界で光が屈折することによって蜃気楼が発生すると考えられています。水中で蜃気楼が発生する条件についてはまだ調べられていなかったので私たちが研究テーマとしました。次に課題について説明します。屈折率の計測はレーザーポインターを使うことにしました。しかし実験を行う中で手動でレーザーポインターを使うと光源がぶれてしまい計測結果は満足しないものでした。そこでレーザーポインターを機械で動かすことにしました。次に装置説明についてです。アルディーノを利用して4つのサーボモーターを制御しレーザーポインターの角度を調節する機械を作りました。サーボモーターで台の高さを変えることでポインターの角度を変えることができます。ポインターと地面の距離を示して角度を計測できるように超音波距離センサーを取り付けました。最後に改善点です。サーボモーターでポインターの高さを低くしても角度が大きく光の屈折率を見ることが難しいため高さの下限をより小さくすることが必要だと思います。またサーボモーターが時々震えたりするので挙動改善、さらにポインターを硬いものでしっかりと固定することを目指していきたいです。次に、宮城県古川黎明高等学校の加速度じゃんけんについて説明します。加速度じゃんけんとは M ゴースティック C プラスを自分の腕につけて加速度でじゃんけんの前動作最初はグーじゃんけんの部分を読み取り、データを義手につけた M ゴースティック C に送信、それを受け取った義手側の M ゴスティック C プラスはランダムにグーチョキパーを出すと指示し、それで、モーターを動かし、グーチョキパーの手にするというものです。いわば自動じゃんけんマシーンで子どもをターゲットとしています。と加速度じゃんけんの価値について説明します。とじゃんけんマシーンとなるとゲームセンターに、もうあるので新しく作らなくていいんじゃないかと思っている方がいらっしゃるかもしれないんですけども、ゲームセンターのじゃんけんマシンは手動側が機械でプレイヤーが機械に合わせなければなりません。またプレイヤーのアクションもボタンを押すだけとなっており、リアルのじゃんけんとはかけ離れています。しかし私たちが作る加速度じゃんけんは主導権がプレイヤー側にあり、リアリティのあるじゃんけんができます。加速度を選択した意味についても説明します。例えばボタンを押したら義手が動くようにするやカメラジェスチャーで動きを読み取って義手を動かすっていう方法もあったと思うんですけども、ボタンを押す操作というのは既存のじゃんけんマシンと変わらず、またカメラジェスチャーで動きを読み取って義手を動かすとなるとやはり高額になってしまいます。できるだけ安価で新しいものを作るなら加速度がいいのではないかと思い、加速度でじゃんけんをしようと考えました。テーマ設定の理由です。義手に興味があり制作したいと考えていたがきっかけがなくてやりづらかったです。そして誰でも、主に子どもなんですけども、楽しくプログラミングや義手に興味が持てるものを作りたいと思い、誰もが知っていて身近で楽しめるじゃんけんを義手で再現しようと考えました。使用したものは M ゴスティック C プラスやサーボモニター、
なのです。プログラミングはアルディーノで行いました。仕組みについて説明します。まずプレイヤーの腕に MGO スティック C プラスを装着します。そして加速度を利用して腕を振ったかどうかを判断し、1回振るごとに義手側の MGO スティック C プラスにデータを送ります。義手側の MGO スティック C プラスでは、手につけた方の MGO スティック C プラスから5回データを受け取るから腕を5回振ったと判定するとサーボモーターにグーチョキパーのいずれかの手を出す指示を送ります。そしてサーボモニターはその指示に従って動くというふうになっております。実際はここで動画を流す予定だったのですが、うまくいかず、もし見たい方がいらっしゃれば私たちのコーナーに行くと、見ることができますのでよかったらいらっしゃってください。そしてこれは手首側と機種側につけた MGO スティック C プラスの、画面のになっております。成果です。人の動きによって合わせてじゃんけんができるようになりました。しかし腕を振っても、うまく感知されずじゃんけんのタイミングがずれるようなこともありました。今後の展望としては誰がじゃんけんをしてもタイミングがずれないようにしたり、実際に体験してもらい、そこから新たな問題を見つけ改善していきたいです。より自然なじゃんけんができるように機体をブラッシュアップしていきたいです。そして今ここにあるんですけども、これが先ほど紹介して題名にもあった安出のモデルとなっております。今電源がないので動いてないんですけども、コーナーに来ていただければ動いている姿を見ることができますので、E-0206 アルツク宮城なかったらアディーノで作ろう、ぜひブースまで見に来ていただけると助かります。これでアルツク宮城の、発表を終わります。ありがとうございました。